ただいま4時5分。ルッキーどこに行くのであろう。東名町田の近くです。静岡の方へ爆走中。ウッキーチャンネルです。ウギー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 。今日はですね、夜中から出てきて富士スピードウェイに来ました。はい、こちら駐車場です。今回トラックピックアップのイベントなんですけど、いや駐車場も凝ってますね。やっぱアメ車から日本車までピックアップの車が、トラックが勢ぞろいです。ここまで駐車場ですからね。やっぱ駐車場あるあるで、駐車場もやっぱすごいんですよね。ドリフトやってるみたいで、結構ねタイヤの音がうるさいかもしれないですね。まあこんな感じで駐車場はちょっとじっくり見ていきたいと思います。いやかっこいいっすね。これ可愛い姉ちゃんが映ってる。キロっていうんですか、あるじゃないですか。あれってトラックさんとかで売ってるんですか？あ、自分と同じハイラックスが